どうも、ドゥーバップ TV 塚本です。今回はドゥーバップがピックアップしておりますバッグの中核ブランドともいえるアミアカルバを紹介してまいります。僕の両隣に置いてますバッグたちがアミアカルバの商品となります。動画ではアミアカルバを初めて紹介しますので、まずはどういったブランドなのかをお伝えします。アミアカルバは大阪に拠点を置くバッグブランドです。ブランド名の由来は、数百年もの間姿を進化させず長い年月を旅し続ける古代魚アミアカルバからとなります。進化する必要のないほど完成されたデザインと機能性を追求するという思いが込められております。それでは代表品番でありますバックパックの魅力をお伝えしてまいります。非常にミニマムにまとめられたバックパック、メインポケットにデザインの一部ともいえるショーポケット2つですね。パッと見ただけですと、どこのブランドか分かりにくい匿名性の高さも魅力です。その匿名性もあってか、こちらのバックパックのスタイリング面の魅力は、様々な洋服との馴染みの良さだと思います。強い主張がないため、日々のスタイルに馴染んでいくイメージです。デザイン性の高いバッグは主役となってスタイリングを印象的に仕上げるのに対して、こちらは日々のスタイルを引き立ててくれる迷惑役といった存在です。洋服によってバッグを変えることもファッションの楽しさですが、通勤や通学等目的を持った日々のルーティンに溶け込んでくれるバッグも頼りがいがあって魅力がございます。僕自身5年ほど使用しておりまして、今は2代目を所有しております。様々なテイストの洋服を着る僕にとって、馴染みの良さは所有する上で大きな理由の一つです。そしてバッグとして大切なこと、道具としての機能性、使い勝手の良さも日々の使用には大切なところです。まずは素材から。使用されているポリエステルギャバジンは程よく光沢感が抑えられ、上品な印象です。撥水性に優れ、しっかりコシのある素材感のため、立体感のあるフォルムを形成します。ファスナーの持ち手や背面にはレザーが使用され、高級感を助長します。日々の使用で馴染む過程もお楽しみください。そしてポケットの間切り、部屋割りが素晴らしい。メインは後ほど紹介させていただくとして、まずは2つのショーポケットからです。ファスナーで開閉するポケットとなりまして、こちらにも仕掛けといいますか、こだわりがございます。ポケットをきっちり開けようとすると、こちらのフラップをめくっていただきます。こういった感じです。と言いますのが、めくらずに開けようとしますと、ポケットの角が引っかかってバッグが浮いてしまいます。どういうことかと言いますと、こう開けようとするとここで引っかかる形です。背後から悪いことをしようとバッグを開けられると、所有者に違和感が伝わる信号のような役割を持ちます。どうしても背面に隙が生まれやすいバックパックのデメリットを考えられた仕様です。ポケットの大きさは縦21センチ、横14センチ、一般的な大きさのロングウォレットも楽に入るサイズ感となります。中にも小ポケットが設置され、ペンと筆記用具をまとめていただくのにもいいサイズ感です。そしてメインポケット、縦44センチ、横34センチ、マチも9センチと、1泊分ぐらいの荷物も十分に収まるかと思います。中はプラスチック製のバックルが付属します。 PC 収納にも適したこちらのポケットです。とマジックテープ付きのポケットが設置されております。こちらです。シンプルな部屋割りのため、収納物がバッグ内で迷子になりにくいです。そして両サイドにはスナップボタン付きのポケットが設置されております。こういったポケットです。薄く映っているかと思いますが、こちらは500ミリのペットボトルも収納可能です。外付けポケットで飲みやすいだけでなく、メインと別で収納できるため、ボトルの水滴が付着することもなく、他の収納物が濡れる心配もございません。また鍵の収納にも適しておりまして、車の鍵のように厚みがあっても問題なく収まります。最後に背面にございますシークレットポケット、こちらのポケットです。背負っているとポケットの存在がわからない、所有者のみ知っているポケットです。こちら縦23センチ、横14センチの大きさとなります。
チケットや切符等の収納にも適したサイズと場所になります。大切なものを入れるポケットとしてお役立てください。性別問わず様々な年齢の方にご支持いただいておりますバックパック、日々の通勤や通学、アクティブな休日から都会の散策まで幅広くお役立てください。両手が空くと嬉しい小さなお子さんがいらっしゃる方にも喜んでいただいております。アミアカルバのコンセプトでもある進化する必要のないほど完成されたデザインと機能性の追求、これらが実現されたバッグです。ご興味持っていただければ当店ホームページにも掲載しておりますのでご覧ください。ご視聴ありがとうございました。